皆さんこんにちは。今回はレコビーの中村さんにニューモデルソランを語っていただきましょう。では中村さん、よろしくお願いします。はい、こんにちは。レクビーオスの中村と申します。今回は新型ソランというお車を紹介させていただきます。この車を開発した経緯なんですけど、まず標準ボディの、このコンパクトなサイズに家庭用エアコンが欲しいという方がまず多かったのと、ペットと一緒に旅をする方が多くて、このペットの傷とか汚れに強い、そのベッドの素材が欲しいという、お客様のご要望が多かったので、それを形にさせていただきました。でなぜこの標準ボディの小さなボディに家庭用エアコンを入れたり、このモデルを開発したりしたのかというその経緯なんですけど、やはり都心部にお住まいの方、特に関東の都心部にお住まいの方ですね、やっぱりハイエースのスーパーロングとか大きいキャンピングカーですと、やはりちょっと街乗りがしづらかったり、あと駐車場とかの関係ですね、お借りしている駐車場のサイズの制限とかの関係でキャンピングカーに購入自体を諦めてた方が結構多くいることに気づきまして、その諦めていた人たちに、もう一度考えてもらえる、もう一度振り向いてもらえるような、そういう車作りを目指しました。で、レイアウトとしてはですね、当社の人気モデルプラス LV プラス1を、ベースとしまして、この使いやすいプラス1シートですね。あとこちらですね、ちょっとレクビーのイゾラに似てるこのマイシンクのシステムですね、こちらを採用しております。なので、両者のいいとこ取りをしたような、とても使いやすいレイアウトとなっております。はい、それで就寝定員は3名なんですけど、一応ですね、お二人の旅行に適した、サイズ感となっております。ここのダイネット部分はですね、対面で座ることができまして、ここも横座りができますので、大人数でダイネットを囲むことができます。あとですね、やはり今回こだわったのが、この白を基調とした、明るいインテリア、爽やかな印象ですね。で今流行りのちょっとテイストを取り入れまして、あとはこの LED スポットライトがですね、とても綺麗に反射して見えますので、ここにスイッチがあるんですけど、こうやってもう夜もね、かなり明るい状態になりますので、とてもこの車内で過ごすのが楽しいようになります。はい、まずギャレーなんですけど、ほとんどうちのイゾラと同じような感じで、こうやってステンレスの、シンク蓋がついておりまして、このシンクのシャワーですけど、もうこんなに伸びますので、外でね、ワンちゃんの足洗いをして、中に入れるということも簡単にできるようになりました。あとここの位置にシンクを搭載したことによる、最大のメリットとしては車に入らずに中に入らずにこうやって排水タンクの、処理ができることと、あと手を洗うことができることですね。こんな感じで、これはすごくで便利な機能だと思います。あと今回の気配り機能としては、ここにですね、ドリンクホルダーがついたことと、あとここに手すりがついたことですね。これ何がいいかと言いますと、まず乗り降りするときに掴むところなかったんですね。はい、だけどこの手すりがつくことによって、こう乗り降りがすごくしやすいんですね。こうやって安心して乗り降りできますね。あとはですね、ドリンクホルダー、結構これイゾラに乗ってるお客様からの、お声が多かったんですね。ここにドリンクホルダーが欲しいと、飲み物どこに置けばいいのと。結構ドリンクホルダー自作で作る方も結構いたんですけど、今回はここにドリンクホルダーつけることによって、こうやってね、飲み物を飲みながら快適に移動することができると。あと車が入れても安心ですね、ここに掴むところがあれば。だいぶだから後ろに乗る人のことも考えた気配り装備が今回採用されております。そしてですね、こちら、広めのカウンターになっておりまして、ここでいろいろ調理をしたりすることもできます。このタイル調の、ものもおしゃれとなっております。あとこちらには冷蔵庫ですね。こちらもおなじみ49リッターのものが採用されております。あと電子レンジなんですけど、こちらの扉の中に収納されております。こちらね、電子レンジがもう見えないことによって、とてもすっきりした印象を与えることに成功しています。今からベッド展開の方をお見せいたします。まずね、テーブルを。テーブルを取り外します。で、運転席の後ろに、収納場所がありますので、そこまで収納します。
そしてこの紐をね引っ張ってまっすぐにします。ヘッドレストも外しましょう。よいしょ。でレバーを使って、はい、前に押し込めます。そしてですね、この背もたれを外します。背もたれを外してですね、これを寄せるんですね。こうやって寄せるとこのマットの受けが出てきますんで、ここにマットをはめて完成です。はい、このベッド展開した状態でこのリクライニングをですね、はい、跳ね上げていただくと、こうやって頭や腰をかけて、くつろぐことができます。はい、標準ルーフながらも、収納の方はいろいろと工夫をさせていただきました。まず下のこちらの収納ですね、平坦ではなくいろいろこうくぼみとか凹凸を作っておりますので、もう物が整理しやすい、入れやすい、走行中にも、暴れにくいという、結構便利なものになっております。あとはこちらですね、小物を入れる引き出しも、完備されております。あとこちらの収納なんですけど、こちらはまあ、小さいんですけど決して大きくはないんですけど、こうくぼみとかね、本当によく作られて計算されて作られてますので、結構いろいろなものが整理しやすく、崩れにくく、作るようになってます。あとこちらもですね、実は奥に収納がありまして、意外とこう奥行きがありますので、こちらもいろいろなものを入れて、はい、なおかつ崩れにくいという、工夫がされています。今回はこのダイキンの新型エアコンが採用されております。従来モデルと違うのがもう圧倒的な薄さですね。薄さは18.5 センチだったと思います。その薄型エアコンをなおかつ外の張り出し窓と合わせて、なるべくこう邪魔にならないようにすっきりと取り付けたのが今回の特徴でございます。はい、でエアコンの電源をオフにしますと、こう本体が変形してですね、さらにスリムになります。でこのコンパクトボディに、さらなる荷物収納力を得るために、プラス LV シリーズでおなじみのこの跳ね上げ式の、ね、リアシートですね、はい、こちらを、採用しました。これによりここに大きな空間が生まれてですね、さらにいろいろな、荷物を載せることができます。あと収納はですね、後ろの椅子のところにですね、少しだけですけどございます。電装系もですね、レクビーの上位モデルの中身のまんまですね、妥協なく取り込みました。まず、インバーターですね、インバーター、走行充電器、あと、ソーラーコントローラーですね、MPPT のソーラーコントローラー、あとリチウムイオンバッテリーは、従来のモデルと一緒で、200アンペア相当のものを積んでおります。中村さん、ありがとうございました。それではいくつか質問してみましょう。このボディカラーはオプションですか？はい、このボディカラーはですね、今回の紹介状お披露目用に作った、特殊カラーで空色というラインナップになります。通常はですね、トヨタさんでは取り扱ってないカラーになりますけど、一応特注で、80万円という設定をさせていただいております。このベース車は GL パッケージですが、スーパー GL は選択できますか？すいません、スーパー GL は選択はできないんです。まず内装材がですね、ちょっとゴツゴツ入ってしまっているのと、あとやっぱり捨てる部品がちょっと多くなってしまいますので、内装が豪華な分、そのコストの兼ね合いからですね、スーパー GL はちょっとお受けしてない状態になります。すいません。標準ボディ、ハイルーフでも仮装できますか？標準ボディの、ハイルーフでの、展開ですね、そうですね、もうお披露目3日目なんですけど、大変そのような多くのご要望をいただいてます。ハイルーフでもプラス LV でもこのカラーでやってくれと。なのでおそらくですけど、市場の動向ニーズを見ながら、今後設定されていくのではないかなと予想しております。
家具色やシート生地は選択できますか？この空に関しては、このシート生地、この内装の家具色ですね。これはこの1種類のみですいません、やらせていただいております。ですが、この空のシートだけを、例えば他の車種ですね、イゾラとかカントリークラブに移植したいって場合は、プラス料金で、受けたまわることができます。ソランにエアコンが装備されましたが、プラス MR やボーノにもクーラーを装備できますか？こちらに関してもかなりご要望はいただいてるんですけど、現状だとちょっとレイアウト的にはちょっと難しいんじゃないかという判断がされてしまっております。ですが、このソランのワイドミドル仕様が、今試作で作っておりますので、ワイドミドルでエアコン仕様が欲しいという場合は、このソランのワイドミドル仕様で、ぜひご期待いただければと思います。それでは最後に皆さんへのメッセージをお願いします。はい、このソランの最大の魅力はですね、まずはペットに特化した内装を使ってるってことと、あとベンチレーターをつけても高さ 2.1 メートルの駐車場に入ることができるという、非常に都会派シティキャンパーとしても優秀なものでございます。今までサイズの関係でキャンピングカーを諦めてた人も、もう一度振り向いてもらえるような、モデルを目指して開発しました。これならば小回りが効きますので、大きなサイズはちょっとっていう、女性の方やですね、運転に不慣れな方ですとか、そういった方にも、すんなりと溶け込んでいただけると思います。また普段使いにも適しておりますので、旅行のみならずいろんなところに、連れてってあげてほしいと思います。個人的にもね、すごくおすすめでして、もう多くの反響を3日目ながらいただいておりますので、ぜひソランをよろしくお願いいたします。